こんな感じでですね、いつもスーツも着ないで、いつもこんな感じでラフに仕事してるんですけど、もともと住宅屋だったんですね。で、3300件ぐらい家を引き渡してきて、正直申し上げたら日本一の住宅会社に僕一番勤めさせてもらったと思ってます。今、宮城県でダントツナンバーワンの会社なんですよ。つもり工業という会社ですね。積水ハウスさんでダントツナンバーワンです。いい住宅が安く作ってます。それもいい住宅ってじゃあ何をもっていい住宅か。できればメモしてください。僕の好きな住宅はどういう家か。長持ちする家。で、メンテナンスコストがかからない家。で、ランニングコストがかからない家です。で、ここにもう一つね、これからは健康な家ってのが必要なんです。で、この4つをね、クリアしている家が僕ね、素晴らしい住宅だと思ってます。でね、資金計画って一口に言うとね、簡単なんだけど、皆さんね、資金計画ってイコールなんかお金の話だと思ったでしょ。違うんです。実はお家っていうのは、皆様これから買うお家っていうのはね、生涯で一番高い買い物なんです。で、土地をどういうものを買うかとか、建物をどういうものを買うかっていうことも大事なんですけど、その大事さがそこなんですよ。長持ちすること。要するに30年で壊れる家です。今、日本の住宅って26年で壊れますからね、平均。26年で壊れてたらね、まだ皆さん今日はお若い方がお住まいだから、もう一回建てなきゃいけません。それ、大きな損でしょ。あとね、メンテナンスコスト。実はね、お家は建ってるんだけど、12、3年で壊れる家、外壁が壊れたり、屋根の色が塗り替えたりするのがざらにあるんですよ。それダメでしょ。あとはね、光熱費付きづき。先ほどね、ちょっとね、一緒にお話を午前中してたお客様と話したんだけど、今、皆様、一般的にアパートにお住まいだとして、アパートで4、50平米っつって、大体坪数にますと12、3坪なんですよね、大体どのアパートも。ここだから電気代が7000、8000円、ガス代が4、5000円、合計で1万2、3000円で暮らせてるんですが、皆さん、マイホームを買った瞬間にね、お風呂がね、量がね、3倍ぐらいの広さになるんですよ、お湯の量が。あとね、至る所からお湯が出るようになるんですよ。洗面化粧台からもキッチンからも2階までつけちゃうみたいなね。1階、2階にトイレがつくんですよ。